どうも皆さんこんにちは、迷宮です。名鉄乗車記ナンバーワン後編ということで、今回は前回の甲和線知多新線の様子の次からご紹介したいと思います。というわけで、まずはやってきた特急豊橋行きに乗って知多駅に向かいます。というわけで、列車は最近高架された知多駅に到着します。ここで三河線の山線の方に乗って梅坪に向かいたいと思います。というわけで、2番線に停車中の普通さなげ駅に乗って梅坪に向かいたいと思います。We will soon make a brief stop at Mikawa-Chiryu MY1.列車は梅坪に到着。ここで豊田線普通神尾台行きに乗り換えます。ありがとうございました。梅坪です。神尾方面は踊り会です。列車は梅坪駅を出発。ここから豊田線を走ります。列車は日清工場の上を通過していきます。ここは地下鉄鶴舞線の車両はもちろん、地下鉄桜通り線の車両も検査をします。というわけで、列車は間もなく赤池駅に到着します。ちなみにここ赤池駅は名鉄と地下鉄鶴舞線の直通の境駅となっています。列車を見送った後は名鉄地下鉄直通30周年の記念系統板をつけた列車を撮影したいと思います。ここでね、私びっくりしたんですけど、なんと待ち始めて1本目で乗りたかった名鉄 113F が到着してきました。この時はね、名鉄 113F と 213F の
先頭にこのような系統板がついていました。いやー、本当嬉しいですね。というわけで列車は赤池駅を出発します。本来はこのまま知立駅に戻る予定でしたが、時間ができたので佐根駅に向かいたいと思います。列車は梅坪駅に到着します。ここからまた三河線に乗って佐根駅に向かいたいと思います。佐根駅に到着。ここから折り返し、普通知立駅に乗って知立に戻りたいと思います。列車は三河知立駅の移転先を通過し、知立駅に到着します。というわけで急行豊川稲荷行きに乗って終点まで向かいます。というわけで本日最後の名鉄の駅、豊川稲荷駅に到着しました。ここで名鉄とはお別れです。豊川駅から普通本流しの駅に乗って東新町に向かいます。東新町に到着しました。これで今回の旅はおしまいです。最後までご視聴ありがとうございました。